一つなんかクッションみたいなものある？ここゴムな。ゴム、それはいい。 いらない。何かわからん。あとネジもいくつある。それで本来はこうやって全部四隅つけてからこの金具をつけていく。はい。でこれはこっち側は真ん中に留めてるみたいな。真ん中は どこつとけてもいいんやけど、うん、どうつけてもいいんやけど、つけてからの話。这个床它可以调整高度。乗せるね。真ん中の方は。もうどういった方がいいの？いや、いかもね。どなくていい。めっちゃ丈夫になるね、このベッド。ネジ山があるからな。ネジ山の関係で。よし。ネジ山の関係で。手で最初に入れるところを入れておいて。この金具を入れた方がベッドは安定性が増すんですね。違う、ん？後で分かる。それでこことここでこの辺かな。こいつがこうやからこうやな。よし、置いて、よし、真ん中のやつを、これはロピレルな、すごい。这个零件引っ張った方がいい？这个零件可以伸长和收缩。すごい。丈夫丈夫。这个很牢靠哦。很牢靠。这个零件比较的结实。中间有一个铁制品。これもらいます。これ乗せるだけ。説明書ありますが。いらん。解体したの僕やからいらん。
下の方。向こうでないと。説明書持ってきます。OK、ちょっと待ってて。